アンディと塩分の寝台ヨタ話。いやアンディさん、今日もお先にヨタ話勉強させていただきます。何それ？いや、ちょっと勉強させていただこうかなと思って、はよろしくお願いします。何気持ち悪い先でもないからねちょっと勉強させていただこうかなと思いまして。あ、そう。はい、ちょっといろいろ勉強したいなと。そうね、まあ勉強していきましょう。はい寝台をね。はい。じゃあ今回の寝台お願いします。はい、今回パチンコウルトラマン太郎2。お、万太郎。はい、ウルトラマンなのでちょっと私がちょっとはい解説させていただきたいと思います。はい、お願いしはい。協楽系ですけど、OK ですね。OK の方から出ます。で、仕様としては一種二種混合と。で、U タイムついてますと。導入がなぜか東日本と西日本、時差があります。で関東の方での方とかはもうすでに打たれてる方もいると思うんですが、西日本、特に九州なんかはゴールデンウィーク明けですね、はい、の導入になっております。で、なぜこんな変な導入になったかというと、これが前もお話ししたようにガロがですね4月リリース予定だったのが伸びたのに合わせて、そのガロの隙間に入ろうとした結果、部材が足りなくて、半分しか作れないと噂です。先行的に関東の方に、はい、導入台数的には約2万5000台にはなってるんですけど、まあ、2万5000台一気に作れないので、先に関東に導入して、でゴールデンウィーク明けに西日本に入れるという。どの部分が足りんとだろうね。まあ、もう台枠とかもそういうレベルでしょうね。このやっぱ派手な台枠なんて。でも台枠は、あ、そっか。そういうことになってくるんじゃない。釘とか釘は足りるんだろうね、さすがに。そうですよね。それを一つに組み上げることがまず間に合わない可能性もありますね。部分とかですね。はいはいはい。人手の部分とか。確かに。はい。西日本がその影響を受けていると。本来は多分ホールからすると、実はゴールデンウィーク前の目玉があまり大きいのがなかったので、ホール側からすると本当はゴールデンウィーク前に欲しかったんですよね。なのに、西日本の人たちだけ、我慢させられると、はい、いうことでちょっとご立腹してる西日本の店長さんもいらっしゃるとかいう話も聞いております。ガルブレイブでよかったよ。面白かったよ。あんま寝台にこだわらずとも今現行で出てるのでいいやつめちゃめちゃ。今日が何でしたっけ、4月 26？6です。今撮ってるのがね。でその1週前に寝台出とるけん、そんなあれですか、ゴールデンウィーク前っちゃ前じゃないの？目玉がバルブレイブも好きな人は確かに好きなんですけど、じゃあ10台20台入れる機会かっていうと、まあそうです。で、本来はここにガロが来る予定だったんで、ガロとバルブレイブって考えるとやっぱトーンダウンするのはあるんです。なるほどね。なんでそういうところも含めて、で太郎に関して言うと、スペックがガロより上と言われてます。ガロも結構すごいって言われてた、でガロより上って言われてたからゆえに、なおさら欲しかったというのが本音のところですね、西日本の店長からすると。あともう一つ、関東で結果が出た後に万が一これがこけたと、なった時にこけたものを、大量導入しないといけないっていうので、それはちょっと後出しするときつい部分。そうね。本来だって大体の機械は全国一斉じゃん。基本的にほぼ同じ時期に出ますよね。でまたこのゴールデンウィークっていう期間があるんで、一番のにぎわうところなので、そこを挟むっていうのは結構大きいかなと思います。確かにね。で実際スペックはというと319分の1の、右打ちが 9.16 分の1ですね。で、ラッシュ突入率が 50%で、継続率が 81%。この辺はラッシュ突入率、継続率に関して言うと今後出るであろうガローとほぼ一緒です。で出玉も15個小級の10カウントの10ラウンド、ここに関してももう1500発というところでフルフルで使っているという形です。で初当たり、へそからの当たりの部分に関しては、2ラウンドなんですけど、ここは300個出ます。でこの後の電サポ6回で 9.16 分の1を当てれれば、ラッシュ突入という形ですね。これがいわゆる 50% というところですね。結構なんか6回で9分の1、シンフォギアより厳しい気がするね。計算上は一応 50.002 とかその辺、確率的に半分。うわ
3ラウンドで抜けた日にはきついねやれる人とやれない人は出てくるかなと、で何が一つ違うかっていうと、これタローチャッカーがあるんですね、右側にタローチャッカーといわれるおまけチャッカーですね。はい、なのでこれがあると、いわゆるその1500個プラス100個の出玉なんで1600個が獲得できるというのがこのガロよりも上ですよと言われているところですね。じゃあそのタローチャッカー分がそうですそうです。100個とはいえ10年したら1000個だよね。そうですね。いわゆる10日交換であれば4000円違うので、はい、ただここもまだいろいろからくりがありまして、大体、この大当たり中にこのおまけチャッカーに入るのかな、この時に大体入るのが23個ぐらいと言われています、で、開始が4個です。92個じゃん。そうなんですよ、100個に足りてないんですね、はい、ここがまず一つと、これどういうことっていう話で、足りないねと、もう一つ、ここの上にチャッカーの上に、いわゆる釘があるんですけど、ここの釘の状況によっては、23個も入るのかと。いや入らんでこれどこかでなんかありますよね、今年ですかね、飛んだ機械の、あれか、これか、バズる筐体のやつね2000個取れるという噂だったけれども全然取れんかったで、あれみたいにならなければいいかなとは思ってるんですが、実際さどうなのかなというところですね。オーバー入賞ありきで言ってるのかな、1600。そうですね、なのでその辺は結構気をつけて計算しないと、考えないと、ちょっといけないかなというところですね。なるほどね。それ頭入れて打つなら、このタローチャッカーが、いいじゃん、いやちょっとダメだなだったら、それだけでもう離れちゃう可能性は全然。だけどもう1600は期待せずにの方がいいですよね。ただこれがですね、もう一つ問題がありまして、これ個人的なところなんですけど、じゃあ出玉をタローチャッカーなしで考えたときに、出玉が減ると、減るってなると、ある程度ボーダーラインっていうものが若干他より回らないといけなくなりますよね。だからこの台のボーダーがここ最近ではトップに甘いと言われていて、一応計算上だと10日交換で 17.1 回と、17.1 回回ればトントンと、これ相当甘い。北斗無双もなんかそんなぐらいだったでしょ、16そうですね。で、今度出るガロが18前後って言われてるんで、それよりも甘いですね。あんま18切らんもんね。実際最近の台とかだとやっぱ1000円で20回がなんとなくなボーダーラインですけど、それがやっぱ3回違うってなると相当甘いんですけど、先ほど言ったみたいに出玉が減るってなると、これよりそっか、回らんといかんわ。そうなんですよね。そうなってくると、その辺どうなのかなという。その17回っていうのは1600個で計算しているってこと。そうですね。なるほど。そっか。だけど18回ぐらい回ってるから OK って言ってても、当たった時に1600取れてないじゃんってなると、だったらまた話が変わってくる。お店はそれ以上今度回してしまうと、またお店側は大変なことになるので、このボーダーがいいのか、僕個人的には辛い機械の方が好きなんですね。辛い機械をより多く回してくれるホールさんの方が好きなので、この辺結構シビアになってきそうだなと思いますね。そうね、あれ無双とかはさ、やっぱもう一島二島あった頃は、やっぱ強い日はかなりね状況良かったりしたから、ただそこにこれはならんもんねってことは状況が良くなる時が果たして来るのかってね。なのでただスペック的にはかなりのハイスペックなので、注目度は高い。これね、ちょっと気になったのがね、右打ち中の時短、これ時短なんでしょ、要は。だから1週2週間後なんでしょ。はい、900回ですね。900回でしょだけど抜けないんでしょ、時短はまだ。そうですね。電サポが900回で、900回の間に 9.16 分の1を当てるという。だからもうほぼ確定でしょ。でどうやって落ちるのかな。一応右打ち中の振り分けが 81% の電サポ900回付きと、19% のうちの電サポなし、なんで電サポなし引いたらその時点で終わるんですね。
それは確変ループでいいんじゃないのそれね思わん？いやまあそうですね。80もう継続の確変でいいじゃん。うろ覚えなんではあれですけど、核変機だったら多分 80% が作れなかったんじゃないかな。ああ、80% が。なるほど。あ、なるほどね。一種日混合だからできるゲートだったと思いますけどね。へえ、なるほどね。結構裏を変えた感じになる。そうですね。あ高継続にするためには一種二種じゃないと作れなかったっていうところですね。はあ、なるほどね。なんでまあそういうところも含めてまあ注目度はあります。でこれが西日本に関して言うとゴールデンウィーク明けですけど、多分ガロが出てくるまではある程度打てるんじゃないかなと。ガロは6月予定ですね。はい。なので6月まではもしかするとこれで遊べる可能性はあります。状況さえ良ければ。楽しみやな。はい、ただ昔からそうなんですけど、強楽系の機械って初動はいいんですよ。いつの時期からかわかんないですけど、稼働がガタって落ちる時があるんですよね。なんでそこさえなければ。でも仕置きにもなんか出さし当初えらい打ち寄ったけど、そうです、ね、ある時からパタッと打たくれそうなんです。昔からなんですよね。もうその初代不正はさすがにちょっと期間長かったですけど、その後の強楽系の機械って、初動はいいんですけど突然 AKB とかですね飽きるんかな。でもそうじゃないと思ったよ。そうっすよね。いやでアンリは状況さえ良ければ仮面ライダー号はずっと打ちたいの。でもあれはずっと言ってるけど、どんどん台数減らされて隅っこに追いやられて状況が悪くなっていってるから打てないっていうだけで、本当はアンリは打ちたい。だから多分いろんな信頼がどんどん来るから追いやられるってこと。まあそれもあると思いますけどね。なんでまあどっちにしても5月はホールとしては目玉で使ってくる機会の一つかなと思いますので、楽しみね。ですね。なんだろう。滑んないでほしいですね。滑った後に西日本導入ってなったらなんかどういう感覚で滑った台が後から来るっていうのは。いやでも滑るそんなと思うけどね。ないですけどね。少なくともカスタムできるだけで全然いいし。あとはもうその太郎着火がどんなもんじゃいと。そうね。そこだけでもいいじゃんだったら多分そこでほらお店の良し悪しも分かるんじゃないですか。ね。間違いないですね。これが一応ゴールデンウィーク明けの5月10日から西日本は導入予定になっております。はい。楽しみにしてください。さあ次回はパチンコの北斗ご紹介しますよ。ということで次回もお楽しみに。